あ、どうもトイレですけど。あ、なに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 、もしもし、なになに、ここ芝居はこのどこですか。ここはですね、スタジオなんですけど、はい、実は僕たちスタジオね、引っ越すことになりましてまた引っ越すんですか。そうそうそう、で、引っ越すことになったんで、はい、この98巻出たのはいいんやけども、はい、ちょっとこれ呼び込んで撮影してる暇がないから、そうそうそう、結構事前に取りだめしちゃってるもので、なんか今週乗り切ろうと思ったんだけど、あまりにも今回 SBS の情報が濃かったから、いや、えぐい、まあ、急遽この引っ越し途中のスタジオで撮ろうと思って、はい、すごくなんかね、3000人ぐらいの YouTuber 時代に戻った感じの配信。いや、そうする、懐かしいね、懐かしい、この白壁にな、なんかもうお金も全くありませんみたいな感じで、そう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 、あの〇〇時代ね、いや、言っちゃうぞはい、まあ98巻の内容レビューみたいなのはもう神木くんもね、生配信会でやってるだろうし、たかしさんもさ、すごいいいレビュー会やってたやんか、はい、いちいちもうやらんでいいかなと思って、えぇ、ー、これちゃんやらない、ちょっとやろうと思ってやります。で、まだ98巻の SBS でもサブタイトルになってると思うんだけども、はい、新情報が多かったじゃないですか。いや、もうめちゃくちゃ盛りだくさんでしたよね。そう、それちょっとね、やっぱね、考察も踏まえて、うん、みんなと確認していこうっていう回を取りたい。そう、やっていきましょう。はい、じゃあお願いします。というわけでですね、ちょっと遅くなっちゃったんですけど、はい、98巻のね、僕たちなりの解釈でちょっとレビューをしていきたいと思ってるんです。そうですね、まずですね、 SBS パッて最初にあるのは、ルフィのギアフォースがあるならギア5は来ますか。これ、あー、これなかなかね、取り上げると思わなかった質問ですよね。そうそうそう、だって僕たちギアフォースの次は何かって、コヤネアとかの企画でもやったし、考察も何回かやってますやんか。そうやね、そのタイムは答えはないから、うん、ふわっとみんな終わっちゃうんだけども、うん、まあ、ギア5って前僕ら言った時にコメント欄でむちゃくちゃ指摘されたんですよ。そう、フィフスじゃないんですかって。そうやね、僕英語弱いんでごめん、5って言っちゃったんだけど、うん、確かにギア4じゃなくてフォースって言ってるから、そう、次5ある時もフィフスが多分正解だと思うんだけど、まあ、そうやね、なんかセカンド、サード、ホースって来てるんで。そうそう、でもね、小田先生がこう答えてるんですよ。はい、字に気合を感じたのでそのまま載せますが、来るかな、5。そう、おろ、うっせえ、おろおろ、うっせえ、5って書いてんねん、フィフスちゃん。今まさに倒さなきゃいけない敵は実質世界最強と言われる男。そう、これはカイドウのことだよね、うん、はい、世の中も 4G から 5G の時代ですから、 G って嫌ですよね。ちょっと軽く小ボケを、まあ、されているんですけど、これどう思いました。まあ、僕は 5G に関してめちゃくちゃ怒ってるんですよ、ね、え、なんでですか。いや、なんか iPhone 新しくなって 5G 搭載されてめっちゃ速くなるっていろんな YouTuber が言うとったじゃないですか、うん、ガジェット系の、うん、全然 5G 入らんし、うん、5G 僕の私引っ越し先入るんですけど、うん、すごいやんと思って使ってたら、よく見たら 3G で、あ、アンテナがマックス立ってたっていう。そうそう、いやっていうダウンしてるやん。いや、そうだからマジで意味ない 5G。 いやいやいや、もう 3G じゃちょっとカイドウ倒せませんよ。倒せない倒せない、大丈夫です、回線がついていかないよ。まあそういうわけで、まあ、小田先生もこれに言及してて、僕は今回ここで5を変えてしまったことで、はい、ないなって思っちゃいましたね。もう、あー、ないことを確定しちゃったんだなと思って、はい、まあ、少なくともカイドウやビッグマムはギア5では戦わないんじゃないかって思っちゃうね。なるほどね。そう、だってギアフォース出た時のみんなインパクト覚えてますか。ドフラミンゴっていう七部会の中の多分最強に近いんかな。そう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 、を倒すためにギアフォースを解放するわけやんか。 その時ギアフォースでドンって言ってね、黒バッグにフォルムがまだ分かってない状態で自主に持ち越しちゃったやんか。あれ、俺でも書ける駒やね。あ、そうや、唯一な、うん、そう、そういう風にオシャレな演出を絶対して視聴者を驚かせたい小田先生が、こんなところで SBS で答えちゃってる時点で、はい、あなたの予想的外れだよって言ってると同じじゃないですか。なるほどね。これの一歩上を行くような展開が待ってると思うと、逆に熱くさせる。ここで伏線を張っちゃう小田先生、すごすぎると。なるほどね、はい、これはさすが長年小田先生を追い続けてるだけのことありますね。誰も出てるの今。いやいや、コリキさんですけど、はい、いやいや、もう神木健二にしといて、そういうのは。いや、あれはもう小田先生が乗り移ってるみたいなもんなんてのあるから。ちょっと追い求めすぎてるから。ご存命なんで小田先生は。そうね、乗り移ってるってないの。じゃあ2人で書いてくるやつ。確かに確かに、はい、ワンピースも、うん、まあ、あとね、まあ、5年で終わるって言われてて、まあ、あれからちょっと時間も経ってるから4年半と4年で終わるっていうふうに言われるわけやんか、はい、だからそうなったらそんなギア10とかまでいかへんわけやん、その iPhone とかみたいな。そうね、だそう思ったら次が最後かもと思ったら、いよいよギアファイナルとかかもしれないね。ギアなんでトップギアとか、はいはいはい、そうで、ここで 4G、5G っていう例え出してるやんか。これって順番逆でね、ギアフォースで G4 やんか。で、例えばギア5だったら G5 やんか。スモーカーやん。
それどうでもいいね。はい。じゃあそうなった場合、世の中も 4G から 5G って逆でしょ、はい、4G や。さっきは G4 やったよ、うん、ってことは最後も逆かもって。はいはい。ということは GG かも、はい、なるほどね。つまりトップギアかもってちょっと思えないですか。おーすごい。なんかファイナルってちょっとルフィ使うかなって思っちゃうと、まあ FG やからね。そう、これが最高のみたいな感じでトップギアパチンってこう入った瞬間にちょっとゾクってしまう。確かにね。なんか次週に続くところのコマの最後にトップギアドンってやったら、おー、えラストギアの可能性もあるかもしれないですよ。あーちょっと今その3つのうちどれかだね。じゃあ俺はトップギア派だな。トップギアってなってて、ラルカンシエル の, あのドライバーズハイがイントロが変わる。いやいや、ティリリリティリッティリリッティリッティリリッティリッティリッティリみたいな。いや見てるか視聴者これ。ごめん、俺のは今日ボケ多めやな。いやそうやね。まあ、僕はやっぱり、うん、まあ、どちらかというと FG 派。FG 派。そう。ファイナルギア。いやいや、その、引っ張られてるから。FG を。違うのよ。ファイナルギアで、その次の技が帰ってきたギアなんよ。いやいや、ファイナルの後は大体帰ってくるやん、ウルトラマンとかも。いや、もう帰ってきすぎやん。むちゃくちゃ帰ってない。ちょっと待って、今日ボケすぎや。いやいや、もうちょいほっぺ行こう。まだ1個しか言ってない。ちゃんとやろ。これ全部やるから、今日。ちゃんとやろ、ちゃんとやろ。めっちゃ付箋貼ってんの見えるほら。ごめん、みんなめっちゃかかるわ、今日。はい。はい、じゃあギア5については、これぐらいの考察でいいかな。はい。ね、これで1個ギア5がなくなりましたっていう、ほぼ確定のような、僕は SBS だと感じまして、皆さんはどういう感想を抱いてますか。うん。あの、コメント欄にぜひね、あの、違うっていう意見も、まあ、全然いいと思ってて、はい。あの、皆さんの中でこのルフィ次の進化はどんなものかみたいなのもコメント欄に書いておいてほしいです。お願いします。はい、途中にはなるんですけども、この動画今のところ面白いな、ボケもまあまあ面白かったの人は高評価お願いします。チャンネル登録もしといてね。そして次のじゃあ SBS 行きます。はい、次の SBS なんですけども、はい、小田先生質問です。スマイルを食べた人は角が生えるんですね。ではなぜプレジャーズは角が1本でギフターズは角が2本なんですか。これ全然気づかなかった。いや俺もこれすごいと思ってたのよ。まあファッションであることはなんとなく分かってたわけだけど、まあ角際と言ってたからね。そう、角際とかね、ちょっと戸田君がボケたりしてたんですけども、似てますね。あれはファッションです。決まりでもないですけど、プレジャーズは1本、ギフターズ以上は2本つけていいよというルールなんです。いやそうやね、うん。で、この後もね、SBS でも僕ちょっと言いたいことがたくさんあるんだけども、はい、まず小田先生はいろんな漫画とかアニメとか映画とか文献とかをもう調べ尽くしてんだなと思う。ほう。なんか最新のジャンプを読んでても懐かしさを感じるのは、はいはい、既視感なんですよ。え？この展開どっかで見たことあるっていうのがなんか僕の中でゾクッとしてて、その前にこれってこの漫画のこういうシーンのオマージュかなみたいなこととか発言した時に結構アンチコメが来てて、いや小田先生の考えたものなんでそうやって被せないでくださいとかオリジナルですとかって言われたんだけど、別に僕は被っててもいいと思ってるし、小田先生だってご自身で参考にしてるものがあるって言ってるわけだから、まあね、全然いいと思ってて、で、まあそれを小田先生が見てるかどうかわからないけど、僕の中でプレジャーズは角が1本、ギフターズは角が2本っていうのは、はい、自分の中のオマージュ作品としては、はい、ドラえもんの映画なんですよ。へぇー。映画大長編の、のび太の魔界大冒険なんですよ。そう、魔界大冒険で悪魔が出てくるんですよね。はい。で、悪魔って見た目めちゃくちゃ怖いねんけど、うん、結構似てんのよな。うん、そう、じゃあどうやって階級、その悪魔の階級を表すかって言ったら、はい、帽子かぶってんねんけど、星の数やん。へぇー。星の数が多いやつほど階級の高い悪魔やん。だからその角の数で階級が分かるっていうのは、うんうん、見た目でちゃんと分かるプレジャーズたちのいい仕組みだなと思って。なるほど。だって500人ぐらいいるわけやんか。確かに確かに。結構なね、部下たちが、うん、じゃあみんな分かんないし、うん、違う部署とかだったら分かんない階級が。そうね。そう、パッと見た時に、あ、そのレベルもちょっと上やわ、ちょっとあの近寄らんところちゃんと挨拶しとかなみたいになりやんか。そういうことが分かるし、ちゃんと階級システムがあるところが、カイドウが本当に組織っていうのをちゃんと統括してる理由が分かるんだと思って。もう軍隊ですからね。そう、だからカイドウって言ったら根性のバカ力の解消じゃなくて、うん、頭いいと。いやそうなんよ。ちゃんと束ねてるんだっていう。そう、なんか脳筋っていう感じしちゃったの俺最初ね。はいはい、分かる分かる。そう、でもちゃんと考えられてるんだ組織もっていうことで。いやそうやね、ほんまただの脳筋メンヘラやと思ってたからね、ワノ国の前は。でもなんかキングもね、ちゃんとしてそうだし頭いいっていう。そうやね。でも部下たちも頭いい側近もたくさんいるし、福禄寿見たらめちゃくちゃ IQ 高そうやんか。そうそう、まあ頭でかいからね。まあ頭でかいから頭長いねんけどな。あ、そうね。そう、だからまあ頭いい人たちも多いからまあいいと思うんだけど、まあこういう書き分けまで設定が細かくあったら、ホールケーキアイランドでも僕らびっくりして、あんなもめちゃくちゃ子供たち一人一人の能力と名前まで割り振ってさ、そう、本編で全く関係ないのに設定めちゃくちゃ細かくしてるやんか。いや、ほんまにヌストルテとかいつ出てくんねんって感じですからね。
マジマジ。ネットって有名になった方やけどさ、もっと分からへんやついるやんっていう感じで、ちょっと俺は感動してるの、SBS でね。本編はもちろん今回感動したんやけど、俺 SBS ちょっと感動してる。あ、こういう感じで一枚岩なんだみたいな。はいはいはい、はい。海賊って荒くれな感じでさ、なんかもうみんな好き放題してるイメージやんか。でも多分ロックス時代に学んだんだろうね。そういうやつじゃちょっと統率取れないからっていうことで。だからそういうところで態度なりに学んだことをちゃんと今の組織に活かしてるんだなみたいな。なるほど。ちょっと深読みしてるかもしれん。でもまあなんとなく僕はそうやってちょっと感動しちゃってるのよ。まあでもね、小田先生とかってほんと設定を作り込みすぎるぐらい作り込まれること有名なんで。そうそう、まあ、全然ありえますよね。そう。じゃあ次の気になった SBS いきますね。んヘロコ3時の40歳、60歳に何があったかの未来を書いてください。お願いします。あー、エロコックですね。そうなんですよね。これやっぱ俺3時が一番見たかったんで、ほう。むちゃくちゃ今回嬉しかったんやけど、はいはい、今回40歳と60歳が書かれてて、なんか感想あります？いやもうこれ何かあった時の未来が完全にジャッジやなっていう。そう、60歳の時が、まあ、ジャッジなんですけども、そう。そう、海に毒を流せっていうね、まあ、非道なことを言ってるんですけども、そうそう、このね、まさにジャッジやんか。うん、俺これについてやっぱすごく思ったのは、はい、じゃあジャッジも昔はサンジみたいな人だったのって思うんですよ。ああ、じゃあ熱き心を持って科学に打ち込んでた。そう、サンジは料理、ジャッジは科学にちゃんと誠実に向き合ってたんじゃないのって思ってて。なるほどね。そう、金髪じゃん、ジャッジもね、うんうんうん、だからサンジにもしかしたらものすごく似てて、好青年で熱き魂を持ってる昔の青生地みたいな、はいはいはい、燃え上がる正義で、それなんかあってだらききた正義に変わったように、まあ何かあったんだと思うんだよね。その挫折とか、うんうん、デカバンクに抜かれた何かとか、なるほど、な、科学の失敗とかね、だからそういうのがあって何かあったサンジにジャッジが似てるってことは、ジャッジだって昔はっていうことをなんか逆回想させるような、なるほど、今回は SBS の書き起こしだなって思うと、なるほどね、うん、だからすごく嬉しかったし、サンジばかりを必要になんか今でも思うのは、うん、昔の自分をちょっと照らし合わせちゃったのかなみたいなことをね、はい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 、思うとこれもちょっと泣けてくるから、うん、だからすごくありがたいです、こういうなんかね、うん、妄想させてくれる材料を与えてくれるっていうのが。いやそうね、これは確かにめちゃくちゃそう思ったな。そうで、今もね本編の方ではさ、クイーンともしかしたら同僚だったんかな、ジャッジが。そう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 、またジェルマなんて出てきそうやんか。うん、そうなった時にジャッジもまた再登場の可能性がほぼもう確実と言っていいものあると思うんで、そうやね、その時になんかね、サンジにまた言えたいなと思いみたいな格好出てきたら嬉しいなって思ってます。まあ実際ジャッジはね、何かしらのコンプレックスを結構抱えてる感じはしたので、ね、ビッグマムと組むっていう時もそういったことはなんかあるのかもしれないですね、本当に。ね、それはね、まあ、考察の中でいいとして、その上のさ、ちゃんとしたサンジかっこくない？いや、そうやね、もうこのジェフ真似してますよ感ね。そう、このヒゲの部分ね、そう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 、ジェフ同じヒゲなんですよ。で、オールブルー釣りに行ってくる、おいおいおい、かっこいいよ。これオールブルーあること確定って感じですよね。そう、もう確定やな、うん、まあ確定もしてるようなもんなんですけど、オールブルーはやっぱ釣りに行ける場所ってことで、やっぱ海なんだね、水なんだね、水なんだねって感じ。え、でもほら空魚みたいな感じもあるじゃないですか、うん、だから空の可能性まだ悪くないですか、ね、あ、空でもまあ釣るって言うか。そうそう、なるほどね。でもオールブルーに釣りに行っていくので、ちょっとなんかすごいよね、なんか次はどんなロマンを追いかけようかっていうね、クリケットみたいな感じやんか、これって。この横向きで言ってるサンジ、ほんまにかっこいい。そうやね。そう、これ気づきました。はいはい、40歳の時のサンジと60歳の時のサンジはまた分け目変わってるんですよ。あ、ほんまやね。うん、今ってサンジは僕と逆の足目なんですよ。あ、なるほどなるほど。そうそうそう、だから僕たちから向かって右側の眉毛が見えてる状態にあるんですよ、うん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 、じゃあこの時の40歳っていうのは、はい、逆側、つまり10代の時のサンジに戻ってるんですよ。はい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 。で、60歳の時は今と同じサンジに戻ってるじゃないですか。おお。そう、だからなんか10年とか20年周期で変わるのかなと。あ、なるほどね。何かあった時にみたいな。あ、そう、だから一生サンジはこっち側、右側が空いてるわけじゃなくて、はいはい、周期ごとにまた変わると、はいはい、つまり最終回になるにまた変わるのかもしれないよね。なるほど。そう、そういうのがちょっとまたキャラデザインの変更があるのかもみたいな。そうよね、ちょっとワクワクするなっていう。いや、しかしこの40のサンジの色気具合すごいっすね。やっぱりね。いや、もう洋画に出てくるタイプの色気よ。いや、まさになんかジョニー・デップとか。いや、そうそうそう、ほんまに。でもジョニー・デップは平田さん声なんですね。そうやね。いや、それ言いたかっただけじゃない、ジョニー・デップみたいな。はい、みんな高評価今日俺最後になっちゃった。そして、オダッチ質問です。第962話、大名と家臣より幼少期の伊蔵は刀、菊は銃を持っていますが、これ
めちゃくちゃ良かった。そう、現在は真逆です。はい、これどうですか。いやもうこれね、ここで突然出てくる可見のベスターやね。みんな知ってる可見のベスター。ちょっとまず答えから読みますね。はい、小田先生の回答が、お菊が持っていた銃は兄のをただ持ってたんですね、そう、はい、あんな小さい子もよく見ています。これは僕たちもジャンプ界でちゃんと言いました。そう、はい、罪人の父を持つ2人は小さい頃より非道な大人にこき使われる原因で貧しくも肩を寄せ合い生きていきました。芸の一つに射的があり、リゾーはそれが百発百中の大得意、うん、しかし剣にはあまり自信のない子でした。まあ、赤鞘国男としては侍なんでね。そう、ちょっと剣がここであんま苦手だったんだと初めて知るの。そう、はい、時は変わって白ひげ船で、リゾーは射的を余興に見せてとか可見のビスタに言われます。得意技で守ろうぜ。主君を守る侍がなぜ苦手な刀にこだわるのか。侍とは生き方です。刀を捨て、伊蔵は銃を手にしました。いやもうこれね、めちゃくちゃいいエピソードよね。いやめっちゃいいね。そうだって、可見のベスターもやっぱ親父のこと大好きやったわけで、うん、まあ、白家をその守る道のために、まあ、自分は多分剣をすごい磨いてたわけじゃないですか、うん、そんな剣の達人ですよ、うん、俺が剣教えたるわじゃなくて、うん、お前は得意なことで守るよって言ったのがすごい熱いなって思ったんですよね、うん、そうだよね。しかもな、まあ、なんかちょっと違和感があるなと思って考えてみたらさ、うん、ビスターだって異名が可見なんですよ。花の剣なんですよ。そうだからちょっとおきくっていう名前と花があったりと、芸事って花が関係してるから、ビスタに言われるのもいいなって。そうで、ビスタって多分想像だけど、ミホークとかがあんまいなかったら世界最強の多分5本とかに入ってそうやんか。そうてか多分入ってると思って、だってミホークと直接対決はしたことはもう徴用戦争が初めてって言うとったから、うん、もう多分西のビスタ東のミホークみたいな感じだと思うのよ。何その西のダウンタウン東のみたいな感じ。でもほらミホークってなんかその、まあ、イーストブルーとかもなんか馴染みありそうやけど、うん、ビスタはなんかようわからんやん。ヨーロッパにおるんちゃうんかなみたいな感じがしてるやん。でミホークはどっちかっていうとイギリスみたいな空気やん。もう同じヨーロッパなんやけど、でもなんかちょっとその属性が違うというか、うん、なんか違うとこから来たんちゃうんかなっていう雰囲気もありますよね。なるほどね。そうだってお初にたかの知らない方がおかしかろうってミホーク言われたからね。そうだからそういう空気感やと思うのよね。いや俺ここの SBS も良かったな。なんか伊蔵ってさ、はい、何白ひげ隊長の中ではさ相当人気キャラやんか。まあ1位エースとかかな、まあ、2位マルスとかな。そうよ、だって伊蔵は白ひげの隊長たちの中で一番表紙になってる回数多いからね。そうで次にまあビスタ、まあ、サッチみたいのが来て、まあ、あとはほらもう並列やん。その他ナミュールがね多分来ると思うんだけど、まあね今僕人気コインを毎日投票してるし。え、全然見かけんじゃん。いや、お前全然入れへんさ、未来に。全然入れへんじゃん。全然影響力ないやんじゃん。いや、ほんまに、みんな投票してくれ。タコ盛りもついてるから、ナミルに入れよう。はい、というわけで皆さんどうですか。ここはねもうまさに感動のちょっとエピソードですよね。はい、でしかも今回これを受けて今回の98巻のね第986話、拙者の名前を見てほしいんですよ。こう前半の方のページにあるんで、ほいそこで打ち入りをするんですよ。スナッチって言って、うん、でカイドウをね不意打ちをして、まあ、背中を取るんですよ。そうでカイドウもバッて気がついて振り向いて応戦しようとするんですけど、それ周りにいた側近たち、まあ、キングがねそのカイドウを守ろうと刀を抜こうとするんですよね。でそこで刀を打ち抜いたのがイゾーや。見て見てこれ、ここめちゃくちゃかっこいいよねこのシーン。めちゃくちゃかっこいいね。だって当たり前のようにやってるけどさ、カイドウの側近、大看板のなんか長男的ポジションの人間ですよキングって。それに刀を取られるっていうのは相当失態やん。いやそうや、そう普通じゃ無理やな、ね、でも遺贈だからこそできたっていうこの正確性。そういやすごいよな。武器を取る侍から武器を取り上げるってどんだけすごいことか。いやめちゃくちゃすごいよ。いやこれはマジで俺感動したね。 SBS 読んでからここのシーンを見るとよりちょっとすっげえいい。確かにね。そして今回最後、はいラスト、まあ、多分今日サムネにもなってるんかな。はいはい、カイドウの悪魔の実が発覚しました。うわまさかね、SBS で全貌が分かるとは思ってなかったですよね。いやしかもさ、カイドウの悪魔の実なんですかって質問ちゃいますよ。そうもしゾロ、ナミ、ウソップ、サンチとフランキーが能力者になるとしたらそれぞれどんな実を食べると思いますかって質問に対してさりげなく、そう、はい、ゾロがもし悪魔の実食べるんだったらこれっていう感じで答えられる。そう言ってやってくださいよ。ちょっとウォウォの実、幻獣種、モデル、青龍って書かれてるんですよね、はい、で、まあ、ここの下にカイドウの絵が描かれてて、うん、で、ゾロよりも刀が竜になるのはどうでしょうっていうことが書かれてるんですよね、うん、いやもうそれ見たすぎる。見たすぎる。そうやっぱそういう案ってあるんやなっていうことをねすごい思いましたよね。まあ、ということはやっぱりシャンクスの時のグリフォンも、そうもしかしたら何かやってる可能性があると思ったら、なんか、まあ、今回それが一番話したかったテーマなんですが、僕たちって言ったらせーの
悠々白書、あれあせーの悠々白書なんですよね。悠々白書って言ったら四聖獣っていうボスがまあ序盤に出てくるんですけど、 そうね、その四聖獣っていうところが実は僕入ってて、中国個人には詩人っていうのがあるんだね。詩人っていうのは何かって言ったら世の神って書くんだけども、朱雀玄武青龍白虎らしいんだけども、これ本当に中国個人あるんだってね。そうそう、あるらしいね。ほんまごめん知らなくて、悠々白書ってガキの頃やから四聖獣のパクリの作品めっちゃあるじゃんって本番思ってたから。いや、富樫先生の影響力すごすぎでしょ。中国にまで影響を及ぼす。この辺とかはね、別に一般的な知識レベルで悠々白書の中のオマージュとは思ってないねんけど、そうね。そう、でも青龍が出てきて、確かに青かったかな、龍が。そうや。あまりにも安直すぎるから、それは選択肢の中にあんまなかったんけど、大谷くんちょっと言ってたよね、その時。そうやね。そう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 。あの、すげえバカにされたけど、いや、そんな弱い氷の能力者ちゃうんやから、みたいな。冷えからみたいなバカの仕方されたけど、はい、当時に。あ、そうそうそう、実際に、ね、四聖獣の中に青龍ってほんの一瞬で殺された雑魚なんですよ。そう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 、氷使いなんですけど、そうそうそう、実際あのカイドウも氷みたいなの使うんかなみたいなのは思ったんだけどね。そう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 、どうなんだと。そう、でもこれ青龍がいるっていうことは白虎もいるかもしれない。そう、そして朱雀、そう、玄武、玄武。じゃあそれをね考えたんだよ。じゃあ戸田先生が無意味にここで俺明かすわけないと思ってんだよね。おだってね、魚物に幻獣種とは書かれたわけやんか、ちゃんとジャンプの方でね。じゃあ魚物に幻獣種青龍まで言えやビッグマムって思うんだよ。あー確かにね。じゃあなんであの時ビッグマムが言わなかったかって言ったら、はいはい、戸田先生が今後の展開のためにちょっと残してるエッセンスだと思っていまして、ほうほうほう。そう、じゃあここでなんでゾロが刀をっていうんだったら、今後重要なキャラの刀が食ってる可能性があると思ってるよ、もうすでに。確かに確かに。それが俺シャンクスやとやっぱ思ったね。まあね。そう、シャンクスのグリフォンがモデルスザクを食ってたら面白いと思って。いやー、それはめちゃくちゃおもろいな。そう、まあ青龍ってその字のごとく青系統なんですよ。そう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 。そう、じゃあスザクってほんとイメージカラーなんやけど、うん、オレンジとか赤やねんな。まあね、あのスザクの数が赤って字やからね。そう、赤っていう字やから。そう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 。じゃあ赤髪のシャンク シャンクスということは赤というものにふさわしいイメージカラーと思ってる。いや確かに。そう、グリフォンがスザク、まあグリフォンっていうのも幻獣の類や。そうそうそう。だから喧嘩しちゃってるかもしらんけども、そうだ、面白いなっていうね。僕も妄想よ、これは。いや、それはめちゃくちゃ面白いね。うん、まあ、やっぱりね、まあ、グリフォンっていうと飛ぶようなイメージがあるね。まあ、幻獣なわけなんやけども、うん、これね、スザクもですね、過去、ムーグっていうね、鳥を一緒に持って、僕たちの前に立ちはだかったので。死ぬよ、あ、死ぬよあの、虫食いをね、壊すよね。そう。まあ、ということで、まあ、シャンクスの暗黒四国来航波が見れるかもしれませんね。そう、今日の動画は多分、誘惑読んでるから全く面白いよ、多分。で、まあ、このカイドウ、うん、まあ、もうこれまあめちゃくちゃね、まあ、このスザクとかも青龍とかもすごい熱かったわけなんやけども、うんうん、やっぱりしっかり、まあ、龍だったんだなっていうことがここで改めて分かりましたよね。そうだね。で、あとね、ヤマトも怪しいと思ってて、ほう、白虎かなーっていう。おお、白虎ですか。そう、なんで小田先生はヤマトの髪色を白にしたんだろうってずっと思ってて俺。おお、そう、僕も麦わらの一味に加わる前提でやっぱヤマトを見てるんで、はいはい、麦わらの一味にいない髪の色ってやっぱレベッカと同じようなピンクの髪とかかな、うん、そしたらなんか映えるやん、なんか、まあね、みんな並んだ時とか。確かに確かに。でも白にする、もちろん白もいないし、白もめちゃくちゃ今となってしっくりくるねんけど、うん、あ、ええんですか。あ、白ですけど、あとから今しっくりきてるやん、俺の横にいるのはあなたしかいないっていう。そうね、はい、はい、いいんですよ、オードリーみたいな展開だから白虎が白っていう字、はい、うん、白い虎なんだよね、あれ。まあ実際こちらの参考画像も白い白虎なんですけど。だからなんで悠々白書から持ってくるのもう分かりますね、画像も出してないのに。何やってんのかいいね、オードリー的な展開だからそうそう、はい、でちょっとヤマトも一時期ガルルルルみたいなね、ジャンプでそういう描写があったじゃないですか。確かに確かに。ガルルルルって鳴くのはさ、もう虎みたいなさ、猛獣系ですよね。そう、特徴やんか。じゃあやっぱ自分がその幻獣種のその詩人の中の青龍を持ってるから、はい、同じく親子関係をちゃんときっちり悪魔の身でも作るために白虎を探し出して息子に食わせたんちゃうのと。なるほどね。そういうのが僕の考察なんですよね。いや、めちゃくちゃいいね。はい、だから朱雀君も分かんないし、はいはい、まあ、玄武とかも分かんない。まあ僕ら幽白書好きなんで、うん、玄武って一番最初に死んだあの雑魚なんですよ。そうや。だからいまいちなんかその玄武の強さがよく分かんないんだけど、そうそうそう、なんか亀らしいねんな。そう、黒い亀みたいな。そう、そう、だからそれがまた作中に登場するのかもしれないと思って楽しいよな、うん、気になりますよね、四聖獣。はい、はい、まあ、ということでですね、まあ、僕もう一個ここ気になってるところがあって、はいはいはい、まあ、それがウソップ、フラメンコなんですよ。
あーブラメインコね。俺もこれ98巻実質白ひげ会やと思ってて。えいやいやミスターの話も出て未曾有もこんなに活躍してそしてついに長年みんなが謎だったどっから一体この木槌のハンマーを出してるんだっていうこの謎だったこれ悪魔の実ポケポケの実っていうのがついに判明したんですよね。そうこれねあのホールケーキャラの辺のシャーロット家は結構意外と全員ね能力が分かっていたんですよ。そう白ひげ海賊なんていまいちちょっと謎だった。いやそうやで春田とかいまだにねよく分からんしスピードジルとかもなんであんな格好してるのかほんまに分からんねんけどバカにするじゃないでここでついにブラメンコさん、わかりました。なぜかこれドラえもんの4次元ポケットを所有してるのよ、ね、そう体に無限のポケットがあるっていう一役さされている能力ではあるんやけどすごいよ。そうまあでもいろんなものを仕込んでるということでねすごい面白いですよね。だって最悪仲間全員入れるよ。そんなベッジみたいな使い方いけんのかな。めちゃくちゃ便利じゃない。そうだってもうベッジがさ、はい、じゃあ敵として現れます、はい、兵力差が違うというやん。ブラミングって言うやん兵力差が違う。確かに。じゃあ一人目出そうか一人スキルまでこのなんかあの弾入れるやつあるやん運動会で。あこういうやつね。そうそれの結果発表すると引っ骨出していくやん。まあ要は無限空所って感じですね。無料やな。はいまあということだったんですけど、まあ、これ以上ねちょっと面白くなくならないですよ。わたもがそうで終わるか、はい、まだちょっと言いたいことたくさんあったんやけどなウルティのアリンスの話とか。ああゴンス問題ね。そうそうそう。まああれもちょっとね冒頭で、まあ、小田先生いろんな漫画のオマージュしてんちゃうかなって言ったのが一つだけど、はいはい、スラムダンク読んだことないよね。ないない。スラムダンクに深津っていう三能高校のキャプテンいるんですけど、はい、深津のピョンっていうのが語尾につくんですよ実は。へーそうピョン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 すげえなんか真面目ねなんか強いキャラのにピョンっていうのはすごいギャップがあって当時インパクトあったんだけど、はいはい、そのピョンって口癖で言う前ってベシやったんですよ。へぇそうだからアリンスの前って今回ゴンス。そうゴンスだったでしょ。そうそうそう。だから前があったそれがゴンスっていうのもなんか復活がピョンの前がベシだったとかっていうのもなんとなくジャンプ黄金世代のドラゴンボールとかスラムダンクとかも一通り読まれてると思うから、はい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 、なんかちょっとだけオマージュしてくれてる感じが僕は嬉しいんだよね。あなるほどね。そうそうだから復活ってそれでね、はいはい、ごめんねちょっと長くなっちゃって、はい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 、復活って物語の中でやられるくらいならいない方がいいぴょんとかって言ってぴょんって言うんだけど、はい、1回前のべしを間違って使っちゃうときはなんでべしみたいなでぴょんって言い直すんだよ。だからアリンスのウルティも普段はアリンスって言っているんだけどゴンスって間違えて1回言っちゃうシーン俺はどっか登場すると思ってるからその時に間違えたみたいなことをちょっと逆シーンがあってもいいかなって想像します。僕はじゃあここの飛び六方は名前切って言われたの聞いたでゴンスかみたいな。そう言っちゃってあああみたいな ありそうだなと思ったんですけど。まあでもこれアリウスでよかったよね。ゴンスやったらこんなに人気になってないよね。知らんけど。はい今日の動画面白かった。今すぐ高評価してください。お願いします。またね高評価が3000以上いったら、はい、98巻回の僕のレビューを撮りたいなと思ってお願いします。期待してくださってるか分かんないですけどちゃんと僕も喋りたいことまだまだあの考察あるので、はい、ぜひ楽しみな人は高評価3000以上目指しましょう。そしてチャンネル登録もお願いします。それでは See you bye。今日も一日お疲れ様です。おーいチャンネル登録してるか？なんない。でもしてね。そうそう LINE スタンプリニューアルしたぞ。Twitter、LINE アットもやってるから絶対フォローしてね。今聴いてるオリジナルソングも配信中。お風呂の前は声キーチャンネル。